そこにね、道があるんですよね、道が。慰霊碑って書いてますね。相当ね、古いトンネルですね。電気がないんです。ダムのために沈んじゃったっていうようなことを書いてると思うんですけどね。はい、始まりました、スピチューブ。ね、今日はね、どこですかね、ここは。すごっ。一応ダムに来てんですよね。新成和ダムっていうところに来てんですが、結構広いですね。でね、この場所なんですけどね、もともとこのダムができる前に、このダムの底に村があったみたいなんですよね。で、その村がまだなんかその上の方に残ってるみたいな、山の上にあると、まだ残ってる部分があるということで、まあ、要は廃村的な感じで残ってるんですよね。で、それをちょっとね、行ってみようかなと思うんですけども、はい、今日の舞台は岡山県高梁市の新成和ダムになります。で、このダムね、上側は広島県になっていて、下側は岡山県の管轄になってるんだって。というわけでスピーチューブ始まります。それはい、一応これもダムの一部なんですけど、あそこにね、道があるんですよね。道が多分ダムじゃなかった時に普通に下まで通ずる道だったのかなと思います。まあ、おそらく郵便局のね、バイクが通ってることは人が住んでるっていうことだと思うんですけど、郵便ポストがこういう感じで、いう感じで、おそらくね、あそこに見えると思うんですけど、普通に道があるんですよね。昔は繋がっとったみたいな感じですかね。結構ね、立派な石垣と家なんですけどね、もともと化粧品屋さんだったんですかな。ちょっと通ってみるんですけど、まあ、おそらく住んではないと思うんですけどね。住んでないですね。ちょっとね、気になったんで、あのお寺の方に行ってみようかなと思います。よいしょ。これはあれですね、あの火事が起きた時に鳴らす鐘ですね。これとそら昔浄土真宗本願寺派宗福寺、紐が
いつは線組むのかな。古い感じの階段があるんですよね。で、建物、これもまた古いですよね。ちょっとこの上に何があるかと。墓が、さっきもね、ちょっと道外れにこういうとこがあったんですけど、基本的にはお墓がありますね。木だったんですけど、これは慰霊碑って書いてますね。犠牲者。犠牲者どういうことだろうね。犠牲、慰霊碑って書いて犠牲者って書いてます、裏に何か。なるほど、昭和44年7月、要はこのダムを作ってた時に何かしらのなんか問題が起きて亡くなったっていう慰霊碑ってことですよね。間違いなく昭和44年ですからね。地蔵さんがありますね。ここで亡くなった方なんですかね。相当ね、古いトンネルですね。電気がないんですね、これ。とっとっと。なんて書いてるかちょっとわかんないですけども、ここの集落、ここに沈ダムのために沈んじゃったっていうようなことを書いてると思うんですけどね。やってきました。かなりね、古い建物がねあるんですけど、この階段も相当古いですね。よいしょ。
これが郵便局なんですね。その当時の備中郵便局。集配所。人が住んでるような気配はないですね。釣り具、ここも人が住んでる気配はないですね。はい、というわけで今回ねこんな感じでやらせてもらいました。結構ね意外と人住んでるようで住んでない感じですかね。昔は多分この下がね普通にあの集落があって、まあ、田んぼとかあってで今あそこに見えるお家とか結構山の上にあったじゃないかなって思いますね。はい、いうわけで今日はねこんな形で終わらしたいと思います。すいません、いつもありがとうございます。それではそれでは、この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。